はい、どうもね、最後も片付け話になります。新着だ、いい天気でよかった。ポカポカ陽気。わあ、気持ちいい。昨日昼ぐらいついてちょうど丸い木に聞いたんだね、これでね。この駒駅にはね、どうも片付け話になりましょうか。うまかった、さっきうどんね、美味しく食べて。まあ、ニンニク食わなかったな。まあ、ニンニク持ってきたけど、一応。剥かなくった。今回ニンニク食わなかった。また今度行こうね。はあ、よかった。町も全部使い切った。あれ、安かったな、あそこの売店。東京緑の建物の1階のなんか雑貨屋か。あそこは質多分あれで500円しないんだもんな、あれで。十分だった。あれ買えたから。よかったよかった。ララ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 特別なスープをあなたにあげる。あったかいんだから。いいね、あの歌ね。名曲だよな、あの歌ね。あれ、去年の2月だもんな、発売。もう1年になるんだな、もうすぐで。じゃあ片付けようか。帰って片付け配信やりましょう。その間に多分配信は途切れると思います。残り 0%。結構持つね、意外とね。使い切るわね、バッテリーがね。これいいな、スースのこのやつ、205ってやつ。205X205TA ってやつ。これなかなかいい。その内蔵マイクと内蔵カメラでやってます。これで31,000ちょいだもんな。3万税込み送料込みで31,000ちょっと。で、31,000しなかった。結構お得だったな、これ。Windows 10です。さて。どうもね、片付け話します。黒さんどうもね、昨日京都にキャンプでした。カール、小田切近脚だ。駒川の河原でした。片付けようか。今このいい天気の今日も昨日同様いい天気。後ろ島田さん。こんな感じ。いいでしょ。いい青空。後ろは島田さん。ね、あれが島田さんだよ。昨日あれ登ったんだな。このトング良かったな。今日下ろしたんだ、新しい。やっぱ焚き火はトングが必要ね、あれね、トング。これはキャンドルで買ったやつ。
またこれはね、薪をさ、細く割ったやつね。モーラナイフ。そうあれ野菜しっとりしたんだ。包丁をしまって、ちょっと丸めて、まな板。まな板と一緒に、こう来たまな板と一緒に丸めて、くるんでタオル。これで包丁とまな板が OK。これ缶酒するのに使ったやつだ。このクッカー、小さいちょうどいいんだよね、缶酒するのにね。このサイズね。カップ酒にちょうどよくってね、ちょうどいいんだこれ。ここは缶酒用に使ってるこれ。これ2個セットで、ちょっと大きめね、これね。大きい方はあんま使わないよ。計算されて。これ一番使ってる。缶酒飲むから。一番使ってるクッカー、結局これ。一番、これでさっき、白菜に対、その後うどんみたいなやつね。これ、唯一のスノーピーク。トレックス400。これほんと、これもいい、これで。